で、今度エフェクターです。エフェクターに関しては、さっきあの目薬の下りとか、あの円がどうのこうのっていう、すっかり忘れてましたね。あったような気がしますが、 FX ってあります。これで1と2ってあります。トラクターは、現段階で4つまでエフェクトはかけれますが、一般的には、2デッキでやるのが、一般的、まあ、4つもエフェクター使う人はあんまりいないだろうということで、FX のボタンが2個搭載されています。で、これは、1がつくとこっちのエフェクターが有効になります。2がつくとこっちのエフェクターが有効になります。じゃあ両方つけばもちろん両方とも、エフェクターが有効になるということになります。で、こっちのセクションに移ります。実際エフェクターをコントロールするには、こっちのセクションでやるということですね。このつまみ、4つつまみがありますが、それが、この4つのつまみに符合しているという感じになります。はい、なんでレイアウトも一緒なんで非常に分かりやすいかなと思います。で、一番左上のつまみ画面でいう と、DW って書いてあります。これは、どんだけエフェクターをかけるかっていうウェット、ドライ&ウェットですね。今左下にあるので、エフェクターは一切かかりません。で、いっぱいにすると 100% でかかるという感じですね。で、エフェクターの種類が選べます。これがですね、トラクターとセラートとどっちがいいっていう人で、やっぱトラクターはエフェクターが面白いからっていう風でトラクターにする人は結構多いんですけど、エフェクトがこんだけ選べます。めちゃくちゃいっぱい選べる。はい、しかも楽しいエフェクトが満載です。はい、まあ適当なこと言っててもあれなんであれですけど、基本的にとは言っても使うエフェクターって多分決まってくるのかなっていう気はします。まあね、6種類とかさ、もう僕は俺3種類、もうこの3種類しか使わない。僕も3種類ですけど、で T3 なんでしょ、ディレイの。ディレイ T3 ですね。うん、うん、まあ、みたいな、自分のなんかこう好きなお菓子みたいな、ポテロングとカールとみたいな、そういうのが決まってくるっていうことですよね。うん、なんですけど、まあ、選択肢はもちろん多い方がいいということです。今回は、陽介管理人の、まあ、よく使う並びにしてみました。リバーブ、ディレイ、フランジャーということで、はい、ちょっとやってみますね。まあ、エフェクターの説明するとちょっと時間がなくなってしまうので、とりあえずかけます。はい。で、ドライ&ウェットを上げつつも、各エフェクトの量を、足していきます。ディレイに関しては、ディレイとフランジャーに関しては、量を表すというか、かかり方の種類を表します。まあ、この辺はまあちょっと最初の人はわけわかんないと思うんで飛ばしといてもらえば大丈夫です。自分でやってみてね。うん、やらないとわかんない、ね、エフェクターは特に、うん、リバーブは、いっぱいかければかけるほどかかりますんで、はい、じゃあかけてきますね。徐々に上がってきますよ。こんな感じで、かけてないとこんな感じ。かけるぞ。まあみたいな感じです。で、さらに、重ね掛けができるということです。これを、重ねるともっともっとギタギタにできますね。こう、ループしよう。
もうこんな感じで。はい、という感じで、結構ギタギタにできるという感じですね。はい、っていう風で使ってもらうと。で、今、エフェクターがこれ3種類になってて、こっちは1種類になってます。1種類よりも3種類の方がいいじゃんって思うんだけど、1種類にした場合、エフェクターの細かいパラメータもいじれるようになるんで、もう俺はディレイだけで生きてくみたいな人はもう、このワンエフェクトで頑張ってもらうと。ワンマイク。ワンマイクみたいな感じですね。後半。はい。っていう風です。